ったとかいう日ないですか。まあ、まんまがありますね。さんまのまんま。ゲストによっては。はい、そういう時やっぱ落ち込むんですか。いや落ち込まない。落ち込まないですか。どういう感じ。あのね、お前ら落ち込むって、はい、お前は自分を過信しすぎてんねんな。はいはい、なあ、はい、だからあその力やろ。今日ダメな時はその時の力やろ。ほんで今日が人生の頂点でなくてはならないな。はい、あの今日まで来てるから、はい、分かる、はい、だからその日ダメなものは頂点でダメやからダメやねん。うおもうここまでの実力だと。そうそうその時点では。そういうことやな。でもこの昨日をもっとできたはずなのに、ついこの間できたのに今日ここっていうなんか落ち込みもあるんですよ。だからああだから、うん、人はずっと上昇するわけじゃないからな。だからそれでいつも諦めてた。あそれとお笑いって趣味があるから、はい、もう自分がもう面白いって甘やかしてあげなあかん商売やでな。自分に甘くして、 自分の笑いを甘く、しとかな、はい、自信なしに出てしまうやんか。まあそうですね。ああそういう話なんですね。俺ものすごい甘やかしてる自分の笑いを。はい、自分の笑い。もう本当にあのもしお前俺の彼女で一緒にテレビ見るやんか、引くみたい。本人で笑いすぎてて。自分だから人のとこあんまり笑わんと自分自身が言うたところで笑ってる。はあ自分がいるから確かに麻雀の時に、うん、まだメンバー集まる前にさんまさんと二人でこうテレビをちょっと見てる時に、はいはいはいうん、さんまさんにご自分のこう見られてる時あるじゃないですか、うん、で面白いことを言って受けてると、うん、さんまさんが俺に「な」見たみたいな見たみたいなだから甘やかしてるね。それも27ぐらいからですけどね。じゃ逆にめちゃくちゃウケた日あるじゃないですか、はいはい、そういう時ってやっぱ嬉しいんですか悲しいんですか。いやいやもう脳が寝ないいや嬉しいってことですねやっぱり、ね、脳が寝ないリズムがいい時とか、はい、まあリズムって言ったらってもう、一般の人はあれやろけども、はい、もう0コンマ何秒の世界で、はいはい、ツッコミとか、はいはい要するにボケとか、はい、そういうので競う時、はい、まあ遅れても早かっても結果は一緒でも、はい、本人が違うんでね、うん、あ気持ちいい、はい、そうですね、とこに入れる、はい、本当にラッパーみたいなもんで、うん、気持ちのええところで入れるツッコミとか、うん、ものすごいええ言葉、はいが浮かんだ時とか、はいうんうん、それは練習でも何でも、はいはいはいないねんな、はい、だから俺今も「寒がりストリッパー」っていうフレーズすっごい好きやねんね。寒がりストリッパーなかなか捕まるんですけどね。寒がりストリッパー今まで無理から2回はめ込んでんけども、はい、2つもスカクロタワーでも寒がりストリッパーっていう時が少なすぎんね好きになったはいいけど、はい、そやね、うん、なんであの人寒がりやのにストリッパーにならってんやろっていう、とこなかなかそういうトークになんないですよね。さんまさんでもそんなミスするんですよハマりませんし無理やり言ってもでも俺は今でも好きこの寒がりストリッパーなんでこの商売選ばはってやろこの人とかいうあのフレーズでその言葉の響きとかな、が気持ちいい時に気持ちよく決まった時にはこれはやっぱりもう脳が寝ないね寝ないもう起きっぱなし起きっぱなしとかもう寝なあかん明日も早いし寝なあかんと思ってもはっり面白かったな起き上がってっていう毎日やね。自分に甘くっていうのは今まで受けたことないな。全く逆の発想だったね。自分に厳しく常に厳しくと思ってました。ああ笑いはやっぱり甘くしたかな。甘くでいいですか。ああ甘くしたらなもうその絶対厳しくしたら自信ないやんか、はい、もうどんどんなくなりますし。その日はもうね自信持っていくには、うん俺はこれだって俺の笑いはどうだっていうのでいかなどうしようもないよね。いやでも今僕らで言うとね、うん、八丈島君小島だよ、うん、しかないんですよ。どうしたらいいですか俺たちの笑いこれだって無理晴れないんですよ。それしかないから。これこの細いや一本で戦ったんですよ。これが、ね。そうなんですよね。自信持ちよ、はい。お前ら武器いっぱい持ちたいと思うやろ。はい、ああ俺もこれあれやで。しない思いっきり振り回してるだけの芸風やね。イメージ的にはそうなんですか。そうそう。うん、所さんとか武井さんとかこう、はいはい、こうパンっていう。はいはいはい、俺うわあ。あ、ぽい。それっぽい。やった当たったって言われた。見てみやほー。当たったやろっていう
考えでいいんですかね。だから武器が一つしかなかったら、はい、その武器の達人になることやな。いやいや、もうこれはもう絶対そうや。小島だよを磨くってことですね。だからね、考えそう。小島だよって磨けるんですか、これ以上。あれ俺は大丈夫やと思うね。もうパターン化するっていう、うん、それがなかったら寂しいっていうぐらいのとこまで行って、それがあれあるよ、何が、はいはい、一回受けてくれないですか、やっぱり拍手に変わったらあかんねん、はいはい、拍手になる時あります。あ、うん、それは相手が悪いねな、はい、拍手を起こさすような、お前だよ。確かに俺の国は相当悪かったです。そうそう、絶対怒ると思いますけど。何か言うと、見てこれはもう、え、どっから見せたんですか。どんだけ早かったんですか。恥ずかしい。怒りますよ。てか、どんだけ早く入ってくれてるんですか。もう地球って見てくれてる。見てくれてる。それは早く入らせる。やり続けるというか、やっていただく側じゃないですか、僕。これで、モノマネなんか、はい、やってると何回も、やってると本人発ってきやんねん、はいはいはい、で本人発ではあかんねん、もう誰かに振ってもらう、だからその、はい、誰かにこっちの司会者とか、はい、誰かに振ってもらって、他の人はもう笑わないけど、はい、俺は好きやねんっていうフレーズで渡してあげる、うん、っていうのが俺のやり方や。これ渡部はどうしたらいいと思います。俺はだから大島だよって 俺がやっぱ振らなきゃいけないってことですね。それのお前いろんなバージョンをやな、はい、だからいつもハリセンボンと近藤と絡む時にいろいろ考えたんですけども、はいはいはい、お前いくつやって30です、平均寿命を超えてるな、豚じゃねえよっていうのがあるんですけども、何を冷静にやり取り語ってるの。初めにそれ他人のネタやけど、はいはい、自分が考えて武器にはまった時の気持ちよさな。だから、こいつの場合でも小島にがいて八丈島で行くのか、うん、だから大島で行きたくないのね、実は俺は。どうなんですか。俺大島で行ったことない。あ、確かに八丈島、俺八丈島から入んねん、お前。もの、お姉様、人の家の土足でそば。ああ、土足。何、あんたの部屋に女来るとこんなのしか履かないの。奈良県にはない。うわー、かわいい。ごめんね、田舎もんで。田舎もんだ、お前は。これバーベキューセットだ。うん、いや、バーベキューショー。この後、大惨事が。かけられたやつだ、静かにしとったの、これでしたよ。いや、今もう好きですよ。まあ、むちゃしまんな、もう。この後さらなる悲劇が。あんはもうそんなやつ男の人いつもシャンペンかけてあるんですか、うん、おかしな人とデートしてるんですよ。せやせやせや。これは誰が見たって二段じゃないでしょ。二段だな。あ、これもな、死んだ叩かれたな。マミちゃん、よく聞いてください。あ、これ怖いね。痩せたんですか。僕痩せたんです。この頃ね、忙しくてね、寝てないんですよ、本当に。そうなんですか。あれ怖かった。どうしたの。ええ、どうしたの。勝手に CD。 嘘でしょ。嘘でしょ。切っちゃったよね。嘘でしょ。わざとやってんじゃない、誰か。これ怖かったな。嘘。これ少しくらっとくわね。
用意させていただいたんですよ、こっちが。森進一さんがいた、あるキャバレーで歌ってまして、そこで、引っ張られまして。あんまねえわ、ちょっと。お、どうぞ。これはね、開けないとダメ、残したらダメなんだよ。絶対にもうね、どんどん飲まない。そして、かっこいいタバコの吸い殻とサングラスの外し方をお願いします。